お届けしていきます。では今日の1曲目、早速いきますね。この曲からお届けいたします。こんばんは。ありがとうございます。どうもありがとうございます。賛美歌のような響きです。賛美歌のようでしたか、村橋さん。こんばんは。こんばんは。どうもありがとう。いつもね、ありがとうございます。本当。ペンちゃんと。はい。ありがとうございます。よこさんですね。よこさん、はい、ありがとうございます。こんばんは。皆さんもね、ゴールデンウィークはいかがお過ごしでしょうか。ね。
今日は朝気温がね、今日は寒かったね気温がちょっと朝寒くって、昼間暑くって、はい車の中すごい暑かったです。もうねね。エアコンはねまあもちろんもうそうね、いるんですけどね。どうですかね、街中は。街中がどうなんだろうな。もう車多い感じ。車はねちょっと多い感じがしますね。でもなんていうのかな、まあ例年のこのにぎわいをね取り戻してきたような気がしますね。夜もね、結構お食事会とかはいはいはい。あるから。ね、でもまあこのまんま梅雨に入るんじゃないかっていうね本当になんか過ごしやすいね季節が短くなったなっていう感じがね、本当にしますが。雨の季節が長いですよね。そうね、長い。梅雨入りもうでも沖縄は梅雨入りするかもね、そろそろね。そう連休終わりあたりね、梅雨入り。そうするとまた暑い夏が来るんだこれが熊本はね。そう本当に暑いですよね。冬は冬で寒いしね、早く暖かくならないかなって思いながら。本当に過ごしやすい期間って短いね。本当は桜が咲いている期間くらいじゃないかな。そうね、気持ちよいいのね。でもほら桜の頃ってちょっと肌寒いじゃないですか。そうですね。あとはちょっと天気荒れたりとかもねしますんでね。はい、じゃあ次の曲は原の木に咲くひなのですね。かひなのプナ、プナは原か。プナは原か。これ木の名前と花の名前と別なんだね。これね。しんさん、ゆきこさん、そうね、ゆきこさんとしんさん。はい。しんさん、はいはいはい。まことさん。佐賀。そう、嬉しいなのね。じゃあ行きましょう。無言で手を振るというね。ありがとうございます。それでは、かひなのオープナー。「
しました。カヒナオプナございましたね。ちさんいらっしゃってますよ。ちさん、こんばんは。ブルハティさん、大好きな歌です。あ、よかったよかった。よかった私も大好きな曲です。この間ね、ベリーモナークフェスティバルっていうね、ハワイ島のコナじゃなくってコナか、コナでね行われるフラのイベントがありますけどもね、観客を入れて3年ぶりでしょうか、やりましたね。でその中で踊りでソロの部門かな、女性のね、その中でね歌われてた曲が先ほどのヘマナオアロハっていう曲ですね。ひょっとしたらカヒナのオプナもあったかもしれないね。全部見てないからわかんないです。ご覧になりました？ご覧になった方いらっしゃるかな。ネットでねずっと、3日間、配信をしてやってまして。小池も含めの3日間。小池もあるでしょ。そうありますね。でもなんか開催できてよかったなと思って。ね、でもほぼほぼこう、中継でね見るっていうか、でもコロナの前もね中継はずっと合ってましたんでね、カメラも何台も入ってね、バンドもね、バンドも入って、はい、だからもっと来年はねもっと盛大なフェスティバルになるんじゃないかなと思っております。なんかいつもさ映ってる見るとさ、日本人すごいいっぱいいるけど、今回少なかった感じがする。そうですね。客席も空いてたんじゃないですか、少し。ちょっと空いてましたね。だからアリーナというか、舞台と設置してある高さのところだけと、あとスタンドもあるんですけど、スタンドはちょっと結構空いてた感じはねしましたね。でも大体ステージの正面のエリアには大体日本人がバーッと座ってる感じですね。イメージとしてはね。だからなんていうのかな、お客様の感じは見慣れた感じですね。日本人が座ってるんで。なんかほら新聞、ハワイからの新聞をこの間見せていただいて、1ヶ月にあれは1週間ですね。1週間に800人ぐらい、800人ちょっとだったね。ということは1日に100人ちょっと、150人とかね、150人はいかないぐらいかな。今はなんかそれぐらいだそうです。日本人の方がね。飛行機に150人乗るよね。でも飛行機もねガラガラって言ってらしたもんね。とにかく高いんだそうです今。そう。私が行ったのが3年前の倍ね、倍以上です。2倍ぐらいになってるんじゃないですかね。で円もちょっとね高くなってるので、いけないっていうお話をこの間ライブでしましたね。しました。はい。そうそうだった。そうなんですよ。でもだんだんね落ち着いてくるのかなどうかなわかんないけどね。でもまた行ってみたいですね。いろいろね。はい。次の曲はね、じゃあちょっと待ってね。なんか飛んでる。何が飛んでるかな。じゃあちょっとパーリーシェルのC のやつで行ってみようかな。これで C？ ある？それ F だよね。あった。はい。じゃあこれ皆さんでご存知ね曲だと思います。なんか言ってます。パーリーシェルはねいいんですよ、いつでも。いつでも不安だから私。なんか私が出してる楽譜と違うんだけど大丈夫なんですね、先生ね。楽譜は F ですけど C で弾きます。
from the ocean, shining the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all that we could ever share, more than all that we could ever share. はい、よくできました。ありがとうございます。ね、こういうのもまあハワイアンですよ。ですかね。なかなかね、こういきなり次来るいきなりこれをやるとかね、いきなりはい感想を弾いてとかね、はいいう感じですね。はい、久しぶりでしたね、パーリーシェルはね、久しぶりでしたね歌ったのね、久しぶりでした。じゃあ次ミキさんの歌いきましょうかね。ウヒバイいきますか。ウヒバイいきますか。最近これずっとねやってますね。そう。うん。これがねいいんですよ。曲はすごくいいんですけどね。うん、ちょっと。まあはい。はい。じゃあ大好きな曲です。聴いてください。Aware
メントたくさんいただいてるでしょ。ごめんなさい。ありがとうございます。ありがとうございます。催促した。催促し。はいよ。コメント催促ね。5月になりました。5月2日です。早いね。もうね、という間でございましてね。本当にもう梅雨が来て夏が来て、さっきと同じこと言ってます。暑い秋が来て、暑い秋。もうすぐ冬が来てなりますね。季節をこうもう本当に数え出すとね、本当に早いですね。あれかな、年取ると天気の話しかしないよね、ほとんどね。なんかね。なんかいろんなことにあんまりこうなんて言うんでしょう、構わないというかね、無頓着になるというか、口出さないというか、なんかそんな感じになってくると、ね、自然のことの話をね、こうたくさんするような、になってきたのかな、こんだけどね。はい。ゆきこさん、お花が綺麗、ミモザ、あ、こっち前はミモザの花がちょっと飾ってあります。はい。これは何かな、ちょっと。関係じゃないですね。関係は白かね。ミモザの花いいですよね。大好きです。うちお庭にあります。これでレイ作ったりとかってあるんですか、ミモザ。できると思います。いいね。しないけど。お花をこうね、で飾りを作るっていうね。もうすぐね、うつぎの花のそのお花が咲きます。今もうちょっと咲いてるかな。お気に入りのお花です。お花を見ようか記念にですね、ホトトギス。ホトトギスどんな鳴くんですかね。声がちっちゃいね。ホトトギスどんな鳴くんですか。どんな鳴くんですかね。送風景は違うしね。あ、また変なこと言い始めた。曲いきましょう。では曲いきましょう。はい、マウナレオ。マウナレオ。今日もこのね、ピアノのね、可愛いのピアノのね、すごいんですよ、性能がね。性能がね、あまり使いこなせてないんですけど、ではお届けいたしましょう。部屋の花離れを色日が激風な僕はのたうかかまにかまゆくかいがのえかまれかまいばぱいからあぶりあえなくわろの
はい、お届け。なんかえらいマイナーになりよったね。ごめんね。なんかね。はい、お届けいたしました。マウナレを。なんかしみじみしてきたと思いながら。自分でもびっくりなんですよ、ああいう時。はっ。まあ、E マイナーと G ね。ですから、兄弟ですからね。これはもういいんですけど。でも、ガラッと曲の動きがね、ちょっと変わるのね。変わる。本当びっくりしますけれど。でもそういう気づき、なんかそっちの方がいいじゃんっていうような場合もねありますんで、精進するけん許してはいよって分かった。気にせんでよかばい。よかろうか。よか。すぐ気にすっとかいね。気にするとまた間違うもんね。そうね。ようお分かりですね。自分もそうや本番に強いんだけどな。自分もそうやけど。自分もそうやけど。気にするとね。そこは間違える。そう。ピンポイントで間違えるっていうね。ドキドキするところは必ず間違えるけんね。ね。内容がわからんごて熊本弁でバリバリ喋ってる感じですけどね。わからん人ね。ごめんね。次行こうか。次は何しようかね。次はね。もうピアノの音に戻したけん。戻した。でもあとはあれよ。ピアノの音ばっかりだね。あとはもうそう。じゃあワイカフリーがしようか。ワイカフリーはなかったかね。なかったっていうか聞いてないね。メリもらってね。メリも？カプアンドラニがあったのよ。カプアンドラニとヘマナワロハがくっついてるやつ。だったですね。はい、じゃあ今からするのはワイカフリーです。
ですか？何にやけてんの？お、なんかちょっと、はい、ありがとうございます。わからんだったろ。わからんだったろ。なんだ。まあ、よかった。我がこつたい。我がこつね。人んこったい。人んこったい。知らんって。私たち熊本の人なんです。ありがとうございますね。熊本じゃない方はお聞きかもしれない。言っとかないと。そうね。はい、熊本からの配信です。熊本人です。一応熊本市内ですね。市内です。中央区からですけれども。はい。熊本弁。先月からね。ちょっとなんか肥後にわかって言われだしたんですけどね。熊本弁のやりとり。なんでそうなったんですかな。なんでやってみようかっていう話になったんだったかな。熊本弁で喋ってみろか。見ろかみたいなね。感じです。ただなんか意外と反響がありまして面白かったって面白かった肥後にわか面白かったって肥後にわかってねちゃんとこう私熊本弁下手くそだもん。あ、そう。下手くそとたい。下手くそとたい。下手くそとたい。下手くそかね。そうね。下手くそと思うよ。でも普段はね熊本弁で多分喋ってるそうね。いやそんなバリバリの熊本弁じゃなかと思うけど、ちょっとね。ちょっと熊本らしさをね、先月から出してみようかっていうことでね。出しております。はい。でもあれですよ、ハワイ語もね多分訛りがあるんですよね。あ、本当？おそらく多分島によってあると思いますけどね。だって日本だってこの狭いけどね、こんだけいろいろありますからね。英語圏ももちろんねあるしね。そうなんですよ。よし、じゃあカプアアノラニ。カプアアノラニ、どっち行こうか。オハイアリーに行きますか。いいよ。はい。はい。
ざいました。はい、もう作っちゃった。ごめんね。なんかいっぱい出てきたね。熊本弁と標準語のバイリンガル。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 いいですね。いい表現だ。はい。標準語も喋れますのよ、私。ようこさん。ようこさん。ありがとうございます。標準語もですね。お話しいたします。でもなんか熊本弁になった時はね、あるもんね。あるよ。とっさにね。とっさにね。とっさに言ってるもんね。でも熊本弁ね。そうかね。なんかこう急にベールがこうバッと剥がれたようなねそうね感じがしますけどね。仕方なんて仕方なかとよ。熊本で生まれたけ。しょんなか。しょんなか。もうね、しょんなかと言いますね。仕方ないことをね。はい、しょんなかと言います。はい、それではカプアアノラジね。あやらういおめにけらぬおかぶばまえれかりうはパルパルまかけはひるひるえぶわぶらまひやえけあへぺあいにかばいにいかおるえいにらいもゆいおいかうくれあおはあうへやおええくびにあおさへめれおきくいひよこふわからへれいいわひはかくわのなにあいかなおるないやかぼなあのはえおかれいあわりはくぶはあらおないかいくれあおはあうへやおえくびにあおはへめれ
けしてまいりました。参りましたカパリレオハワイ5月ね、うんちょっと今日時間早いけどこれで終わりましょうか。終わる？あ、そうだ、あれ行こう。マウナケア。マウナケアだよ、マウナケア。こういう予感がしていたから選んでたでしょ。だよね。忘れんとっていいんだけマウナどさケアどこだ？カナニアをマウナケアあった。はい。これ今頃かもしれないんだけど、マウナケアってさ、ケアって白色のことをケアって言うんだってね。だから白い山でマウナケアっていう名前なんじゃないかな。ですよね。誰かはい、それでは、今日ね最後の曲でございます。カーナニアをマウナケア。Look, I'm on the
ました。よくなるね。だんだんよくなるね。いやいや、まだまだです。はい、それでは、ゴールデンウィークね、まだ続きますけれどもね、まだ今からが本番っていう感じですが、お出かけになるときはね、どうぞお気をつけてね、楽しいゴールデンウィークをお過ごしくださいませ。どうも、今日もご視聴ありがとうございました。それではまた来月ね、お送りしたいと思います。それでは、ハワイアの葉でお別れいたします。